続いてお送りします曲は、日本の吹奏楽会の作曲家、編曲家として有名な真島俊夫作曲の勇者たちの夢をお送りします。この曲は陸上自衛隊東部方面音楽隊の職で作曲され、愛する人たち、そして愛する国を守るため、一夜厳しい訓練を重ねる自衛官が日々の疲れを癒し、明日からの活力と英気を養うため深い眠りへ入るという曲想です。私たち自衛官は毎日消灯の時間になると駐屯地に消灯を知らせるラッパが鳴り響き眠りにつきます。消灯ラッパの信号音をモチーフに作られたこの曲は、さまざまなメロディーに形を変え、終盤でははっきりとした形で消灯ラッパの信号音が聞こえてきます。会場の皆様にも勇気と安らぎを感じていただければと思います。それではお聴きください。勇者たちの夢。Thank you.
佐藤宗さんとエピソードでした。